そうだな。ああ。そうだな。いらっしゃいませ。ありがとうございました。何？
そうだな。
やめて。そうね。いえ。やだわ。
なるほどな。ああ。あ？ええよ。
申し訳ありません。
何？
ありがとうございました。 Hey!
何? そうだな。
るほど。なんだと？ん？何？キリュウさん。
桐生さん、それではその人物の名前を教えてください。6年前、小田さんを殺し明智さんに罪をかぶせた事件の真犯人とは一体。犯人は お前だ。木下優子、お前が小田を殺した真犯人だ。そうだな。なるほど。
やめろ。え？ん？ああ、どういうこと？そんな。さあ、もう言い逃れはできないぜ。優子さん、今一度尋ねます。あなたが小田さんを殺したんですか？そうよ、私がやったのよ。事件が起こった日、あの日は彼の。だから私は彼を驚かそうと思って、プレ、もうお店も閉まっている時刻だったから、裏口から入ってロッカールームに向く。でもそこで見たのは、私はとっさに身を引いて隠れた。落ち着いて、そのすぐ後に明智さんはロッカールームの中を覗いて、小田さんと宇佐美さんの浮気現場を目撃すると、言い争うような声が聞こえた後、すぐに宇佐美さんがすぐに明智さんも宇佐美さんの後を追って店の外へ出て行ってしまった。明智さんと宇佐美さんが出て行った後、私はロッカールームの中へ入っ、小田さんは私の姿を見てすごいびっくりしたみたいだったけど、浮気がバレたことが分かると宇佐美と一緒になるつもりだから別れてくれってね。その言葉を聞いた途端、完全に頭に血が上っちゃって、気がついたら近くに落ちてた灰皿で小田さんを殴っていたわ。それからは桐生さんが言った通りよ。私はロッカーにあった制服に着替えて、わざと裏口の、少しして誰かが客席の方からやってきたから顔を見られ、それで部外者の自分には絶対に歌、
ありがとうございました。いえ、なるほど。